可愛いこのピンクと黄色。こんにちは、マッピーフォトのエリナです。今日はフォトショップでやれる文字のことについてご紹介します。文字といえば YouTube のサムネイルだったり、広告用のチラシだったり、あとホームページに使えるバナーだったり、使えるところはたくさんあります。文字と言っても色を変えたり、あと文字体を変えるだけではなくて、その他にエフェクト、効果なども使うことができて、一気に文字をおしゃれにすることができます。フォトショップで使う文字で重要なポイントが3つあります。その1つ目がまず文字の書き方、これは一番基本です。2つ目が文字の効果、エフェクトの付け方です。3つ目が背景を文字で切り抜く方法です。ではフォトショップでやっていきたいと思います。はい、では1つ目の基本の文字の書き方です。まずこの左のツールバーを見た時に、この T の文字を探します。この T の文字をそのまま押すと横書きになるんですが、長押しするとこの下に縦書き文字ツールもあるので、縦書きにしたい人はこちらを選んでください。ではまずは横書きにしていきます。では普通にここをクリックして、で文字を入れていきます。今回はマッピー、あと2段目にも今度は日本語で入れときます。でこのまま移動させることもできます。そして次に文字体や文字の大きさを変えていこうと思うんですけど、この上のオプションバーでも変えることができるんですけど、右のこの A のマーク、これを押すと全部一気にまとまってあるので、こちらの方が使いやすいです。ではまずフォントを変えるには、ここを押すといっぱいフォントが出てくるので、ここで選びます。英語の場合、日本語がちょっとぐちゃぐちゃってなってしまうこともあるんですけど、もし日本語がある場合はこの右側に日本語があるやつを選ぶしかありません。では可愛めにこの丸文字にしてみたいと思います。でここでフォントが変わりました。その次にこの下にあるこれが文字の大きさを変えることができます。今 84.66 なんですけど、72にしたら小さくなるし、あとこれ以上も自分でタイピングすれば100とかでもできます。そしてこの2行ある時のことなんですけど、この右側の A が2つ縦に並んでるところなんですが、これを今 83.82 で結構詰まってるんですね、2行が。でそれをもうちょっと開けたいという時は、これを100にするとこの間が開きます。そして一番楽な方法はこの自動というのを押すと勝手に開けてくれます。でもこういうふうに開きすぎてて嫌だなと思った人は、自分の好きなようにこんな感じで変えられることができます。今回は100にしておきます。そしてその下に V と A の文字があると思うんですけど、これは文字と文字の間の広さ、間隔を変えられるものです。今-75で文字と文字が結構詰まってるんですけど、それをちょっと開けたいなって思った時は0とかで、ここの間を開けることができます。そしてさらに自分で好きなように文字と文字の間の広さを広げたり狭くしたりすることもできます。例えば「ま」と「つ」の間をもっと狭くしたいという場合は、ここの「ま」と「つ」の間を1回クリックします。そうするとこのマークが出てくるので、Mac ならオプション、そしてこの左とか右のキーボードがあるんですけど、それを例えば左に押すと詰まっていくし、右に押していくと間が広がっていきます。で、この2つは文字の間隔を変えるためのものなので、こちらを使っていればあまり使うことはありません。そして見てもわかる通り、これでここでカラーの色を変えられます。でここで OK すると、そしてさらにその下にボルドだったり斜めにしたり、いろいろできるので、いろんなものを試してみてください。そしてここのパネルの中にないものもあるので、それは上でやっていきます。例えばこの寄せる作業が、左寄せ、真ん中寄せ、右寄せなど、ここにしかありません。そしてもう一つが文字を曲げたりすることです。ここの T の文字を押すとスタイルというのがあるので、これを例えばアーチにしたとすると、こういうふうにアーチ型になります。このカーブの大きさもこ
ここで変えられるので、こういう風にしたい人はやってみてください。そして最後に文字の移動の仕方です。もちろんこの移動ツールを使って移動させることもできるんですけど、ショートカットでもできます。 Mac ならコマンド T を押すとこういう風に出てくるので、これで移動させることができます。さらに大きさも変えることができるので、もし先ほどの大きさを文字パネルでやるのがちょっとめんどくさいという人はコマンド T を押してここで変えてみてください。変えてみてください。さらに回転もすることができます。これでこの矢印が出たら回転もすることができます。はい、それでは2つ目の文字の効果エフェクトのつける方法です。先ほどのこのマッピーの文字を使ってエフェクトや効果をつけていきたいと思います。ではこのマッピーという文字のレイヤーをクリックした上でダブルクリックまたはこの下にある FX というボタンを押します。そして適当に選びます。そうすると先ほど FX にあったものが全てここに現れます。では下から順に説明していきます。かなりたくさんあるのでさらっと解説していきます。まず一番下にあるドロップシャドウです。これはシャドウなので影という意味です。影はサイズによって変えられたり、あとこの輪郭の部分でこの影の感じを変えることもできます。はい、では次が光彩です。光彩は周りに光を灯してくれるような色をつけてくれるような感じの効果をしてくれます。ここで色を変えられたりとか、あとサイズも変えられます。そして次がパターンオーバーレイです。これが意外と楽しくて、このパターンを文字に合わせて変えることができます。なので今この石のパターンを選んでるんですけど、他にもこの水だったり、あと木とかがあるので、これを変えるとかなり独特な文字を作ることができます。このモードもちょっと説明するとかなり長くなってしまうんですけど、いろいろ変えると色の感じも変わったりするので、やっているとすごい楽しいです。そして次がグラデーションオーバーレイです。文字をグラデーションにすることができます。Photoshop 2020になってかなり色合いを増やしてくれたので、すごくやりやすいです。このブルーとかだと勝手にブルーのグラデーションも作ってくれているので、Photoshop の中で。なのでそれを選ぶだけでグラデーションを作ることができます。はい、次がカラーオーバーレイです。これは色をつけるという感じなので、まあそんなに個性はありません。これは今白を選んでいて不透明度が 100% なので全く何も見えないことになってしまってるんですけど、元の色がピンクだったのでこの不透明度を低くするとこういう風に浮かび上がってきます。はい、次はサテンです。サテンはあの布のサテンのような感じの効果を出してくれます。こんな感じで色も変えられたりして楽しいです。次は光彩の内側です。先ほど外側をやったんですけど、今度は中側の光彩を変えることができます。この不透明度を 100% にして色を変え、サイズを変えていくと光彩は文字の内側に色をつけてくれます。次がシャドウの内側です。先ほど外側をやったんですけど、文字の中にシャドウを入れてくれるようなイメージです。次が境界線です。境界線はそのまま文字の外側に線を入れてくれる感じです。ここでサイズを変えると大きくなったりもします。最後にベベルとエンボスです。ベベルとエンボスは立体表現を表してくれます。このハイライトの部分とこのシャドウの部分で立体感を表現してくれます。この中での組み合わせは自由にできるし、あとこのプラスマークがあるものはもう一つ同じものを増やすことができます。例えば境界線をもう一つプラスしたりで、もう一回境界線をクリックするとこちらの境界線も違う風に変えられます。こちらを例えば外側にしたとして、この色を赤にしたとすると黒い境界線と赤い境界線を2つ組み合わせることができます。で、自分で組み合わせるのがちょっと大変だなと思った人は一番上にあるスタイルというものを押すと、フォトショが勝手に作ってくれてるエフェクトがあります。こんな感じでいっぱいあるので、例えばこの赤いのを押したとすると文字をそのこういう感じに勝手に組み合わせて変えてくれます。
はい、そして3つ目が背景を文字で切り抜く方法です。これは写真を元に文字を作っていく方法なんです。そして用意するものは自分の切り抜きたい写真です。お花だったり空だったりすごく綺麗になります。ではやっていきます。ではまずフォトショーに背景となる写真を取り込みたいと思います。ではこの写真をクリックしてドラッグしてフォトショーに入れていきます。そのままドロップするとここに新しいレイヤーとして現れます。そして例えばこの紫の濃い紫の部分の文字を作りたいとします。そうすると先ほど押したのがこの T のマークなんですけど、この T の文字に似てる文字がこの3つの点点点を長押しすると出てきます。それが横書き文字マスクツールです。これまたは縦書き文字マスクツール、これが縦書き用です。今回は横書き用でやるのでこれをクリックします。そして文字を打っていきます。今回はマッピー、英語でマッピーと打ってみました。そして一つ目の方法がこのまま違うところをクリックして、でこの点点点が出てきた時にショートカットキーで Mac ならコマンド J を押すと新しいレイヤーが作られます。その新しいレイヤーが先ほど切り抜いた文字になります。ですがこれだともう新しいレイヤーになってしまってるので、ここの部分ではないこっちの白い部分の花の文字を切り抜きたかったという場合にはもう一回やり直す必要があるんです。もしそういうのが嫌な場合は先ほどの背景に戻ってまた同じようにこのマスクツールをクリックしてまたマッピーと打っていきます。で今あるのがこの紫の部分ですよね。なんですけどここに右下にあるマスクをクリックします。そうするとこんな感じに出てきます。そしてレイヤーの隣にあるこの鍵のマークを一旦外します。そしてこのマスクを選んだことを確認してショートカットキーでコマンド T を押すとこういう風に移動できるようになります。そうしてから移動すると背景も変えられるようになります。先ほど紫になっていたのが白になったり空の青になったりいろいろ変えることができるんです。そして変えるところが決まったらここでエンターをクリックします。そしたらこのように背景を写真で切り抜くことができます。はい、ではフォトショップの基本の文字の書き方をご紹介しました。これでフォトショップの文字はバッチリだと思います。応用でネオンの文字だったり、あと金箔のキラキラした文字など自分で作ることもできるので、それはまた違う動画でアップしたいと思います。フォトショップで文字書くの楽しいじゃんと思ったらいいねとチャンネル登録をお願いします。見ていただきありがとうございました。また次回の見ていただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。